車内清掃と折り返し準備を行います。折り返し準備が整いますまでご乗車いただけませんので。そのレールは満員ですので時間がかかる。ありがとうございます。はい、サンキュー、装置。
いつもね、これ固定してないんで、あまり端っこに座らないでください。取ってもらおう。お願いします。もうちょっとこっち、南から。こんな時間かかったやつ。ここはね、間違いないですわ。他はね、時々間違い。はい、そこ2つ船入ってます。下か。上、来た。上。はい、建物も一応船屋をイメージしてます。レストランとね、お土産屋さんがあります。このね、最終の道肉ですね。はい、それからこの前の島、青島と言います。神社のお祭りが毎年8月の20日ですね。出ます。これが母屋ですね。これね、下にですよ。それと今の船、これ大型化してますね。ここね、稲全体で船屋が230軒までありますね。この上、これもう真っ白になるぐらいいっぱいになります。これカモメじゃないですよ。はい、嘘やで。このまま折らずにね、左側に少しずつ入れてください。入っては来ない。買ってます。
食べた。あ、食べてる食べてる。食べた。あ、食べた。はい。うまい。将棋の駒の形してます。下の方が広いんですよ。本日残り6本です。ありがとうございました。いかがですか。じゃあお客様一番のありがとうございます。残り5本ですよ。はい、ありがとうございます。暑いですよ。気をつけてくださいね。暑いですよ。いらっしゃいませ。残り本。うん。
お待たせしました。800円。